息子が今月結婚する。嫁さん予定を連れてきてくれて、息子と二人で手料理を作ってくれた。久しぶりの他人の手料理はうまいもんだ。ところで、息子たちは今、新幹線で5時間のところに住んでいて、婚姻届はそちらの役所に提出する。そのため、今回は木曜にこちらに帰省してきて、金曜に息子が自分の戸籍謄本を取りに行った。そしたら、帰ってきた息子にいきなり、俺、息子じゃないんか。と言われて、こちらもポカーン。戸籍謄本を突きつけられて読んでみたら、俺の名前の横に、養父って書いてある。身分事項に、思いっきり養子縁組なんて書いてあるし、なんで言わん。と怒られて、こっちも勢いで、30年も前のこと覚えとるか。と言い返してしまった。嫁さんが妊娠中に前の旦那と離婚して、息子が2歳になる前に子供が物心つく前に結婚しよう。なんて口説き落として結婚して養子縁組したの、一気に思い出したわ。嫁さんは息子が5歳の時に交通事故であっちに行ってしまって、そこからは怒涛の父子家庭。勤務先に頭を下げて嫌味を言われながら、必死に定時前に返してもらって、息子を保育園に迎えに行って、家事やって、減った分の給料を取り戻すために、息子が寝てから、それこそ毎日夜なべして副業。若い頃に縁切りしてた俺の実家が、話を聞きつけてそわそわしてたけど、意地になって、一度も頼らなかった。嫁さんの実家には、たまに顔出してたけど、あちらさんは、遠くて頼りようがなかったしな。だが、自慢じゃないが、小学校入学の時に持たせた、雑巾もゼッケンも上履き入れも、俺が縫った。小学校から高校まで、運動会も合唱大会も、息子に嫌がられながらも、父ちゃんは皆勤賞だ。高校の修学旅行が海外で、そこでバレるから言おうと思ってたけど、繁忙期が重なって、言うのを忘れてて。パスポートの申請は、俺が代理で言ってるから、息子は、書類に目を通してないんだった。パスポートの更新は、息子が自分で言ったけど、更新に戸籍謄本はいらないから、結局息子は、一度も戸籍を見ないまま、32歳になってた。俺もここ数年、すっかりそんなことは忘れてて、息子に言われて、何言ってんだこいつ。まさか、役所が、そんなミスをしたのか？なんて衝撃を受けた。ごめん、素で忘れてた。と言ったら、息子も彼女さんも、ええ、って顔してた。あの頃はこういう事情だったって、古いアルバムを引っ張り出して、見せながら説明したら、なぜか、彼女さんの方が号泣してた。息子は、それでも忘れる？せめて、成人の時に言おうと思わんかった。おかしすぎるやん。とぐちぐち言うし。うるせえ。お前があんまり俺に似てるから忘れてたんだよ。って黙らせた。血のつながりがないくせに、なぜか父親にって言われるお前こそ、どういう仕組みの人体してんだ。それにしても、久しぶりに嫁さんの話したら、すごく寂しくなってきた。亡くなった当時は、さすがに毎日のように泣いてたけど、三回忌の頃には、しみじみ思い出すだけで、俺も薄情なもんだと思ってたけど、今になって、会いたくて仕方ないのは、何事だろうな。うっかりじじいなので、息子のジップが、今どこにいて、どんな仕事してるかって、話すの忘れてたなと、今になって思い出した。ジップは、一応、まっとうに暮らしてる人間だし、俺の知り合いでもあるんだよな。嫁さんの葬式の時に来て、息子と会わせてほしいと頼まれたの突っぱねて、養育費も拒否したけど、その時に顔だけは見せてやったっけ？やつも再婚してるから、もし死んだら相続で揉めそうだし、一応ある程度は話しておくか。息子ももうおっさんだから、話してから先の判断は本人に任せられると思うし、仲がいいかどうかは疑問だな。息子が中学に入るくらいの年頃から反抗期になって、
それから俺の片思い状態。反抗期の息子に説教垂れたら、蹴っ飛ばされて、あばらやられたのは痛かったけど、その後、反省して、自主的に頭丸めてきて、と本人は言うけど、おそらく部活の関係だな。ごめんなさい。って、みっともなく鼻水垂らして泣いたので、それももはやいい思い出。息子は、そんなツンデレなおっさんだけど、俺にとっては大事な息子ですわ。